はい、どうも、楽しいおしごはんの時間ですが、今日はですね、おでん大会を、ライブでやったやつの、スライドして、はまりきれなかったんですが、たくさんあったから、その具材を使って、そうだよ。はい、どうも、楽しいおしごはんの時間ですが、今日はですね、おでん大会のライブやったやつのやつをスライドしたっていうか、作ろう、これ入れよう、と思って入れようとしてやったりしていったら、ライブの前にですよ、もうはまりきらなくて、これじゃもうしょうがないからって、一回炊いたやつを、鍋の中に入る分だけ使ってライブにして、で、その入らなかった子たちは、炊いて味付けはしておるけれども、スライドしていって、じゃあ、おでんカレーにしようじゃないかと。おでんをカレーにして食べようじゃないかというふうにしてカレーにしていくところのあれでございます。今日もいつも通りお手と洗ってお水を一口飲んでから始めていってます。キジ丸木です。よろしくお願いいたします。まず最初に大根を切りました。味しみ大根を切りました。そして厚揚げ2枚でしたか。厚揚げ2枚。このね、もうおでん非常に本当に、まずおでん大会のおでん最高に美味しかった。でこのこんにゃくも天才的に美味しかった。業務スーパーで買ったこんにゃく、安いこんにゃくですけどね、非常に美味しかったです。これはあちらから送ってきた島のタコです。島のタコ、与論島から届いたタコでございます。丸っこくやってもいいんだけど、ちょっとねタコ麺のね、タコの面積、食感をね味わえるようにということで、ちょっと広めの長めの切り方にしてやって、今電子レンジでチンしてますよ。いきなりこのおでん長くなるからね、このなんだこの鍋に入れて炊いてってやったら長くなるから、ちょっとチンして温めてから一緒に合体させていこうというふうにやりましたよ。うまくいきました。非常に美味しかった。でこれも本当ね、これあんまりにもおでん大会のおでんが美味しすぎたもんだから、もうはちゃめちゃにめちゃめちゃに美味しかったもんですから、正直もうカレーにしないでちょっと一つ二つもうねかじって食べたいなと。あ、そうだ、あれちくわぶも入れた。ちくわぶも入れた。それも切って入れてますね、今回のカレーに。もうあれがもう美味しすぎてもうたまんないもんだから、もうそのまま食べてもいいかなと。あ、そう、これ玉ねぎ取ってきました。本当はね入れるつもりじゃなかったんですよ。っていうかおでんには入れるつもりだったんですけど、おでんには間に合わなくて、もう間に合わなくてっていうか入らないから、もう入れる隙間がないから、もうやめたってやめたんですけど、今回これカレーにするにあたってこれ入れようと思ってなかったんですけど、これチンして温めてる間に、温めに持ってった時に、あ、そういえば玉ねぎおでんの時入れようと思ってたな、あ、そうか、カレーにも玉ねぎ入れるからなと。だったらちょっとねこれ先に入れてしっかりこの子に火を通してやった。玉ねぎ色じゃない、なんて言おうとしたんですか僕は、木島は、ね、そう、玉ねぎ入れて追加して仲間に加わってもらってやるのが一番いいだろうということで入れましたよ。この途中で思いついて、そう玉ねぎみたいな顔しやがって、でそういう風に思ったんです。もうね、これもうすごい幅しょいのよ、もうめちゃめちゃ幅しょいのよ、もうほんといい香り、たまんない、もう最高。またおでんを思い出した、もう最高に美味しかったな。鯛だし塩でしょ、でめんつゆ、そして醤油、ただそれだけ。変にね、この変にというか、ちゃんと昆布からだしを取ってとか、かつおだしをなんとかかんとかじゃないですよ。鯛だし塩売ってるやつ、めんつゆ売ってるやつ、醤油売ってるやつ、ただそれを入れただけ。ただね、最強って言っていいぐらい本当に美味しかった。このおでんは本当に美味しかった。だからもうそのままでも面白いんですよ。でもね、久しぶりだからね、カレー、この最近カレーを食べるって言ったら、もうスパイスからのカレーばっかりになってきたもんだから、なってきてたもんですから、たまにはね、このバーモントカレー、ハウスバーモントカレー、うちで食べてるときはもうハウスバーモントカレー、いやうちっていうのは喜んでね、暮らしてた頃食べてたカレーっていうのはハウスバーモントカレーばっかりでした。中華のそれも非常に美味しかった、大好きだった。もう本当に大好きだから、僕はカレーが好きでしょうがないんだ。これもう嘘でも何でもないんですよ、本当に大好きだから。もうそれでもちょっとどんだけ食べていいのか自分でも分からなくて、もうカレーの時はね、食べ過ぎて、もうお腹パンパンになってね、良くなったもんですよ。もうお腹ちょっといっぱいになってきたなと、思っても、あ、カレーもっと食べて、この匂い嗅いでたらまた食べたくなるって、どんどん食べてたもんですよ。本当にそうでした。今でもその感はある、その感というか、その嫌いはある。
そんな感じで、やっぱそれだけ日本人のほとんどが、まあ、もちろんカレーが嫌いな子もいるでしょうけど、あ、そういうカレーのうちの子はカレーが嫌いなんですよってコメントいただいたこともありましたね。どちら様か忘れてしまいましたけれども、そういった方もいらっしゃるのは分かるんだもん気します。だ大体の人は好きだって、みんな、まあ、ほとんどたくさんの人がって言った方がいいな、ほとんどって嘘になる、たくさんの人がカレーのことを好きでしょう。僕もその中の一人でございますよ。本当に美味しかったでね、これね、もう元々のおでんの汁、おでんギャラがなんでこの刺し、あ、食べるためにあのあっちだ、漬けに持ってたんだ、美味しいのはそのおかげなんだろうね、美味しかったんですよ。だからでしょうね、このカレーもね、もう絶品、もうちょっと自分でもねびっくりした。わーいたんでーと、こんなに、わーい、わー、ちょっと待てと、落ち着け落ち着けって、この手をね下にこうやって落ち着けってやりたくなるぐらいですよ。本当にもう本当に美味しかった。あ、おでんのね、だし、これタコのだしとかさ、天ぷらたちのだしとかさ、出てきてるわけじゃないですか。で、大根はまたそのだしを吸っておる、この子たちもみんなだし吸っておる、おいしさ。これね、久しぶりにバーモントから開けるもんだから、ちょっとね緊張したね。あ、開けるよ開けるよ、開いたよと、あ、いい香りだな、これ香り嗅いだん、確か匂いを嗅いだんでしょうね、そうだったはずですよ。あ、ほら、そうですそうです。でそれ伝わらないからと思って手でもう一回デザインやっぱ欲しい、いい香りだいい香りだってやつやったやつ、これね、で見たらこんななってんだね、昔もっとでかかったと思ったのよ、あの一かけら一かけら一ブロック一ブロックが、これ小さくなったね、溶けやすいようにってことでしょうね、溶けやすいように、あの一個一個の塊が小さくなったんでしょうね、溶けやすいっていうのもあるし、あの今ではもう一人暮らし、各家族か一人暮らしじゃないにしても少人数のご家庭ということもあるから、ちょっとずつちょっとずつ分けて使えるようにという、この時代社会の流れに合わせた、社会の変化に合わせた、そういう商品の、そういうことなんだろう、開発というかその変更というかそういうことなんでしょうね。いや本当にさすがですよ、もう皆さん、いろんな会社のいろんな社会の人たちがそうやっていろいろ考えて工夫してね、変えて生活しやすいように使いやすいようにやってくださって、本当に尊い話ありがとうございます。このカレーめちゃめちゃいい香りです。もうこの時点でおでんだけでもいい香りで、もう食欲増進というか、もうあれもたまらん、早く食べたいってなってるところにカレーの香りが出されちゃうんだから、ほらグーグーガッガッガッポーズ、ガッガッガッツポーズしたくなりますよそれ。いやいいね、これも見てたらまた食べたくなってきた、食べたくなってきた、本当にいい香りだったんだもん、すごい美味しかったんだもん、これ本当にもう天才じゃないのかなと思っちゃってくらい、だってもうカレーとおでんの合体ですよ、カレーとおでんの合体、あー食べたい。でも今度はカレーじゃなくてシチュー、あ、そうそう、まあまあこの動画のね続きもあるんですよ、この食べてる動画、今日は、はい、今日はあの食べてる動画別になりますんで、食べてる動画の方もねぜひ、本当にめちゃめちゃ美味しかったですから、ぜひご覧になってくださいね。でその後また後日、さらにその続きの、さらにその続き、このらっきょうも美味しいですよ、このらっきょうも美味しいです、塩らっきょうです、仕入れました塩らっきょう、これも非常に美味しかったから、ね、ぜひあの食べてる時のお供にならラッキョウはな、食べてる時のお供にならラッキョウはな、ラッキョウ、あのカレーの時はあの福神漬け、ラッキョウ、福神漬け、あれこの話どっかでしたか、もう分からない、まあ、呼び方2つどっちが正解か僕は分からんけど、まあ、福神漬け派とラッキョウ派、僕はどっちも好きですけど、今回のこれはもうラッキョウですよ、ラッキョウ仕入れましたから、美味しいラッキョウ、美味しいラッキョウよ、塩らっきょうよ、塩らっきょうを、もう最高でしたね、食べてる方の動画、ぜひご覧になってください、よろしくお願いします。でね、そうそう、だから僕が言ったの、その言おうとしたの、この続きがありますから、このカレー、さすがにこれ大量ですからね、大量ですから、このカレーを一気に今回僕が、おでんからカレーになって、一気にもう全部食べちゃうぞと、人によってはやっつける、そんな言い方をする人もいるでしょうけど、そんなことは気じまいたしませんよ。いや、やりたいなって思っちゃったけどね、実は。お借りしたいなと思ったけど、そこはぐっとこらえて、いや、待てと。今日一日で、この最高の気持ちよさ、美味しさ、楽しい美味しいご飯の時間を終わらせるわけにはいかないと。また明日、違うことを考えるというか、違う形で楽しもうじゃないかということで、また違う形にしてますから、実はしたんですよ。もうこの声を吹き込んで、この時点ではもうそこまで行った後なんですよ。最高です。そっちもまたびっくりするぐらい最高でしたから、まあ、まずは今日のこのカレー、あー、おでんカレー、
おでんからカレー、おでん鯛だしをめんつゆ醤油のおでんからバーモントカレー中からのこの食べてる動画の方をね、ぜひぜひよろしくお願いします。めちゃめちゃ美味しかったですから、よろしくお願いしますね。